はい、皆さんこんにちは、タカです。本日は2024年2月4日です。本日は HKT48 劇場でチーム K4 ここにだって天使はいる公演があります。今回の動画も同じく HKT48 の劇場に行き公演を楽しみたいと思います。と言いたいところですが、本日2月4日は突如休館日となってしまいました。前日の2月3日に HKT48 の公式サイトで発表があり、チーム K4 メンバーの体調不良者が複数人出たため、本日の公演は残念ながら中止ということになりました。ファンの皆さんも楽しみにしていたとは思いますが、メンバーの健康が第一ですので仕方ないことだと思います。今回は休館日の HKT48 劇場を探索していきたいと思います。このコーナーは以前もやったことがあり、ファンの方に非常に好評だったので、今回は第2弾ということになります。公演当日の劇場にはよく行きますが、休館日の劇場に行くことはほとんどないと思います。劇場前のメンバーの壁写真や歴代シングルの写真、最新シングルの壁写などもじっくり見ることができると思います。それでは陸橋を降りて下にやってきました。本日は PayPay ドームで何か大きなイベントがあるようです。大勢の人が東神町駅からこの場所まで来ています。ちなみに僕は今大通りの右側を歩いていますが、 HKT の劇場に行く時には左側を歩いた方がいいです。横断歩道がかなり遠くに設置されているので遠回りすることになってしまいます。今回 PayPay ドームでイベントがあり、人通りが多いためこちら側の人通りが少ない場所から撮影をしています。それにしてもメンバーが複数名体調不良となり、劇場公演が中止になったことは HKT48 の12年以上の歴史の中でもかなり珍しいのではないでしょうか。僕の知る限りでは新型コロナウイルスが流行していた時を除けば、メンバーの体調不良で公演が中止になることはほとんどなかったと思います。しかも今回は体調不良を普段起こすことがないメンバーも体調不良者に含まれており、少し異常事態な気もします。しかし検査では異常はなかったと思われますので、単なる体調不良だと思います。そんなことを話していると HKT48 の劇場前に来ました。現在時刻が12時14分です。本来であれば12時半から公演がスタートするので、すでに劇場内への入場案内が済んでおり、ファンの方は一旦ロビーまたは劇場の外に出てトイレ休憩などをしている時間帯です。ちなみに本日の17時からは荒牧美咲ちゃんのセーター祭があります。ファンの方が入れるのはその2時間前15時からです。この時間帯はメンバーのリハーサルはすでに終わっているはずです。メンバーがリハーサルを行うのはそれよりも前、具体的に何時間前から劇場に入っているかどうかは分かりませんが、おそらく4時間ぐらい前には劇場に入っていると思います。そのため13時から劇場に入っていることになります。現在の時刻が12時17分ですので、残り40分ほどでメンバーが劇場に入ってきます。リハーサルの音なども聞こえてくると思うので、その前にこの場を立ち去りたいと思います。先ほども話をしたように右側を歩いて劇場に行こうとすると PayPay ドームの裏側まで行ってようやく横断歩道が見えます。この横断歩道を渡ってもう一度引き返すような形で劇場に向かわなければなりません。かなり面倒くさいので左側を歩いた方が早く目的地にたどり着くことができます。ちなみに2024年2月 HKT48 の運営会社であるマーキュリーの社長が変わったみたいです。詳しいことはよく分かりませんけど、業績不振でクビになったのでしょうか。プロ野球とかプロサッカーなどでもあるあるですが、負けが続いて成績不振になると責任を取らされて監督がクビになることはよく聞く話です。アイドル業界も競争の世界ですので、そういうことがあるのかもしれません。しかし詳細は分かりません。ファンとしてはこれまで通り HKT48 のイベントを楽しみたいと思います。そんな話をしていると、こちらの HKT48 劇場に来ました。 HKT48 劇場と大きく書いてあります。ちなみに HKT48 の文字の少し上に修正された跡があるのがわかると思います。この場所には西日本シティ銀行の文字が記載されていました。今から約1年前、西日本シティ銀行とのネーミングライツ契約が終了したため、西日本シティ銀行の名前がなくなり、ただの HKT48 劇場になっています。右手側には劇場の出口が見えます。この場所から入場することはできません。出口専用となります。最近だと出口にすら利用されてなくて、基本的にこの場所から出入りすることはありません。本日の公演の詳細について書かれています。2月4日、そして前日の3日には体調不良者が複数人出たため公演が中止となりました。劇場入り口はこの出入り口から向かいます。入りますとすぐ左手側にトイレがあります。女性トイレと男性用トイレ、そして喫煙スペースがあります。またこの先には駐車場があります。このトイレで多くのファンの方はトイレを済ませることになると思います。当然このトイレは多くの列が並ぶので、このエレベーターに上り1階のトイレに行った方が早い場合もあります。また1階に移動するとフードホールもあります。各階層のフロアマップはこのようになっています。
それでは劇場前に来ました。こちらは最新シングルバケツをかぶれの壁写真が飾ってあります。この壁写真は最新シングルを出すたびに毎回変わってきます。そして左側には HKT48 劇場があります。この場所からロビー内に入り、ロビー内で荷物をロッカーに預けるなど準備をして劇場内に入り公演を楽しみます。ロビー内では HKT48 のグッズを購入できたり、推しドリンクなどを飲むこともできます。今回は公演は中止になっているので、これ以上の入場はできません。そして左側には HKT48 のメンバーの壁写真が飾られています。右側からチーム H、チーム K4、そして研究生の順番で飾ってあります。ちなみに一番左側にはもう一つ壁写真を飾る額があります。なぜ設置されているのかというと、もともと HKT48 は3チームありました。チーム H、チーム K4、チーム T2 の3チームが2023年の1月まではありました。しかし2022年の10月16日に幕張メッセで開催されたコンサートにてチームの再編成があり、チーム T2 が解散となりました。そのため研究生も含めると4つ額が必要でしたが、現在は3つしか額は必要ないので、このように1つだけ額が余った状況になっているわけです。そしてこちら側が HKT48 の歴代のシングルが飾ってあります。2013年3月20日にファーストシングルを発売しています。 HKT48 が発足したのは2011年の11月なので1年半時間がかかったことになります。他のグループと比較するとかなり遅くシングルを発売したことになります。当時はまだ若いメンバーが多く、平均年齢が14歳でした。そのため多くのことに時間がかかったものと思われます。しかしそれ以降は約半年ごとにシングルの発売が行われています。ちなみに HKT48 の全盛期と言われていたのはメロンジュースから始まり、最高歌謡もしくはバグっていいじゃん、これぐらいまでの時期が HKT48 の全盛期と呼ばれています。全盛期を過ぎた後は半年に1回のペースのシングル発売を継続していますが、早送りカレンダー、そして次のシングルの意思までは約1年発売まで時間がかかっています。ここから先は基本的に1年おきにシングルの発売がされています。さらに左側に進むと HKT48 劇場の文字があり、自動販売機があります。エレベーターもあります。このエレベーターから1階に上がることはできません。以上で簡単ではありますが、 HKT48 劇場前の様子をお届けしました。この動画を見ていいなと思った方はチャンネル登録とコメントと高評価お願いいたします。イエーイ。それではエレベーターで1階に上がってきて PayPay ドームの前に来ています。もちろんこの場所からも劇場に行くことができます。フードコートの文字がありますけど、あの出入り口から入りすぐ右側にエレベーターがあるので、そのエレベーターを下れば HKT48 劇場まで行けます。様々な飲食店もありますので、公演後に利用してみるのもいいかもしれません。しかしラストオーダー終了時刻には注意してください。またマークズ福岡桃地にも飲食店はありますが、基本的に21時までしか営業していないので、18時半開始の公演ではおそらく間に合わないと思います。PayPayドームでイベントがある日は交通機関に影響が出る場合がありますので、時間に余裕を持ってこの場所には来ておいた方がいいと思います。また直通のバスも天神、そして博多からは出ることが多いので、バスでこの場所に来るのも一つの選択肢だと思います。好評でしたら続編も出したいと思いますので、コメントや高評価もよろしくお願いします。それではこの辺でこの動画は終わりです。ご視聴いただきありがとうございました。